おはようございます。3月8日になりました。昨日はですね、まあブレイクアウトがうまくいってセルで大きく取れましたよってことをお話ししてました。実際はエントリーはバーチャルでしてですね現金投入してなかったんで儲けは全くありませんけども、まあファンダメンタルも積み重なっていけばテクニカルになるってことが説明できたんでよかったんではないかなと思います。じゃあ実際このあたりからね、実談を込めていくことも元通りやっていきますけども、今日はですね、ちょっとね、昨日の解説で一つね、お詫びをしなければならないなと。それはですね、じゃあ今後どうなるってことを言ってませんでしたよね。今後どうなるのかは今日はね、改めて重ねてお話したいと思います。じゃあこちらをご覧ください。これがね、冷やしなんですけども、ご覧いただいてわかるように、冷やしってのは、7つで1週間でしょ ?1 週間でしょで、2週間ぐらいでしょで、このあたりから、下落が始まったかなと思ったら、まあ、ウクライナ侵攻が始まって、現在のようになりました。となるとですね、ファンダメンタルはいろいろとありましたけども、まあ、レンジを書くファンダメンタルになってるなっていうことが見て取れるのが、この冷やしなんですよ。レンジの幅も、まあ、結構広いですよね。例えばね、ざっくり言うと114円の700あたりから115円の600あたりなんで、だいたい上下1円ぐらいの幅があるんですよ。これだとレンジの内側で切り盛りしていくこともできますし、レンジが出るときにブレイクアウトを狙うこともできるということになります。これが全体像です。それでは4時間の方を見ていきますね。4時間の方は今直近のレンジはこういうふうに形成されてるんではなかろうかと思いますんで、基本的にはね、4時間を見る場合はこのレンジで勝負すればいいんじゃないですか。でボラティリティも155の785あたりから114の550なんで1円以上あるでしょ。十分内部でのボラティリティで取っていけますんで、これはもう何度もお話しました、お分かりだと思いますけども、この辺りに値動きが来た時には、倍で入る、倍で入る、倍で入る。この辺りに、ローソク足、値動きが来た時には、セルで入る、セルで入る、セルで入るにすれば、買っていけるということでございます。で、もしね、セルで入って、突き抜けてしまったら、ブレイクアウトなんで、ポジションを整理して、新しいポジションをね、取っていけば、ブレイクアウトのこの伸びが取れるということになると思います。これが、大筋の戦略ですよ。まあ、ですので今これ伸びて上の方に行ってるでしょ。でこのまま行くようだったらここでこの辺りでセルに入るんですよ。でそのままセルに転換せずに突き抜けたら今度はここでバイでブレイクアウトを狙うってことになります。これ4時間の戦略ですね。もういつもと同じでしょ言ってること。結局はファンダメンタルも積み重なっていけばテクニカルになると。で昨日のことですけども、昨日ブレイクアウトをここに設定してね、で、売りの波動を本来だったら取れてますよねってお話をしました。その後を言ってなかったんですよね。まあですので4時間のレンジ戦略を持ってするなら、この辺りに入ったらバイで入ればいいんで、昨日言い忘れたのはバイで入れば取れましたよねってことなんですよ。うん。で今度セルで入るのはこの辺ですよね。よろしいですかね。じゃあ今日もこの値動きが一体ね、この辺りに来るのかこの辺りに来るのかだけ見ておけばいいんじゃないですか。はい、じゃあレンジオプションなんでブレイクアウトも込みでなんですけども、レンジオプション上の方に来たらセル、下の方に来たらバイでずっと繰り返していって、この法則が成り立たずに、ロスカットを食らっちゃったら今度はレンジを超えたってことですから、上に突き抜けたらバイ、下に突き抜けたらセルで入るっていう形に切り替えればよろしいかなと思います。いつものパターンです。はい、テクニカルに戻りました。以上です。